はい、ケンタさん、ケンスケさん、今日もね、TikTok のフォロワーさんから質問が来てます。はい、今日はですね、令和の朝倉みくるさんから質問が来てます。はい、令和の朝倉、まあ、本人はあれ、昭和になるのかな、平成か、本物は平成の朝倉みくるか。はい、令和の朝倉みくるさんは柔術を始めて3ヶ月らしいんですけど、ハーフガードからなんか道場の先生にガードに戻せガードに戻せって言われるけど全然戻せないと、エビ使ってるんだけど戻せないということなんで、ハーフガードを取られたという、取られた時、自分がした時ですね、ハーフガードからフルガードに戻す、まあ、オープンガードでもね、クロスガードでもいいんだけど、戻す方法を教えてくださいということで、はい、質問が来てるんで、どうですかね、健太さんか健介さん、ちょっと教えてもらっていいですかね。はい、いいですか、健太さん、じゃあお願いします。はい、はい、ブロッカー、竜巻旋ブルーキャッチ。ハーフガードで、さっき戻せ戻せって言ってもこう、エビしてもなかなか戻せないっていうことだったんで、そうなると、おそらく多分始めた、まだ数ヶ月の人だと、こう、潰されてるんだと思うんですよね。この、ベタッと寝てしまってる状態になると、これでエビ打とうとしても、エビできないので。はい、ケンさん、そのまま言ってもらっていいですか。ケンタさんが潰されてると。潰されてますって。はい、潰されてるってのは、ケンタさんの背中がべったりマットについてる。はい、マットについてると、エビしようとしても、エビって半身にならないといけないので、これだと、腰を押して耐えるぐらいしかできないので。今、ケンさん右手で、ケンスケさんの腰を押してるんですよね。腰を押してますけど、これぐらいしか、できないで。キープというか、現状維持みたいなのしかできないってことですよね。はい。なので、これをされないことが、やっぱり最初大事になってきますね。で、起きてもらって、ハーフになったら、まず、こう寝るのがさっきの例なんですけど。あ、今スケルトン状態ですよね。こうなりたいですね。横を向きたいんで、うん、横を向いていれば、なんていうんですかね、多分さっきガードに戻せって言われて、エビをするっていう動きをしたときに、多分そのエビがちゃんと使えると思うんですよね。こう、エビしてこう戻すとか、できると思うので、なので潰されないためには、相手の肩口と、自分は手首持ちますね。手首持って、こういう状態ですね。これ以上、乗られないように、これがないと乗られてしまうので、ここで止めます、相手を。で、相手も、もちろん足抜きたいので、上半身固めてくるとか、この下の足を押してくるとか、いろいろしてくると思うんですけど、自分はこの体勢で、こっから相手が動いた時とかに、エビをして抜いて、クロスガードに戻したりとか、あと、そうですね、あとは、まあ、最悪、潰されたとしても、多少こっち向けてれば、完全にこう、潰れてると厳しいんですけど、潰されてもちょっとこう、横向けてれば、さっきの腰骨をこう押さえておいて、で、相手が抜こうと思って腰を多分、つま先立ちになって上げてくると思うんですよ。上半身を押さえると。そうするとここに相手が空間作ってくれるので、この空間を使って、戻したりとか、こんな感じで、だいたい、体の向きが大事だってことですね。まあ、べったり寝るとダメってことですよね。べったり寝るのはもう、ほぼ受け身になってしまうんで、待ってるだけになっちゃいますね。もう一回じゃあ、検査やってもらっていいですかね。こうなったら、横向きます。で、相手を止めます。で、止めて、いけそうなタイミングで、エビをして、フルガードに戻すか、もし潰されてしまっても、べったり寝ないです。べったり寝ないで、ちょっとだけ横向けてれば、腰骨これ押してないと相手攻め放題なんですけど、この足が寄ってくるとすごい嫌なんですけど、押してると足も前に出てこないし、これ以上前に来れないんで、相手多分腰上げて抜いてくると思うんですよね。腰上げて抜いてこようとしたら、そこで戻す。感じです、ね、
健介さんなんか他にやり方ありますか？いや、もうでも同じような感じですけど。はい。はい。基本的には一緒ですかね。うん、は一緒です。じゃあ、健介さんもやってもらっていいですかね。はい。この、ケンスケさんの左膝ですかね。はい、ここを切りながら、エビを立って戻すが、その左足の膝を支点に、そうですね。はい、それを支点に、抜くと。こっちの手で腰骨を押せれば、して、抜いて戻すぐらい。しっかり潰される前ってことですね、これね。はい、もう一回じゃあ、ケンスケさんやってくださいね。右手で腰骨をしてるんですかね。さっと。これでガードに戻すと。はい、OK です。ありがとうございます。はい。健太さんとケツケさん、なんかコツみたいのありますか？ま、コツというか、エビいっぱい練習するところですかね、やっぱ。そうですね。エビ強ければ、まあこれも当然ながらスムーズにいくわけですよね。あと、エビがそれなりにできて、まあ、ケンタさんが最初言ったみたいにべったり寝てなければ、はい、まあ、基本できるわけですよね。そうですね。戻すチャンスだと思います。うん、はい。もちろん相手のそのハーフからの抑え込みがすごい上手って場合もありますけど、はい、基本はこれでいけるわけですよね。そうですね。わかりました。はい。じゃあ、これで、令和ですよね。はい、平成じゃないですよね。はい、令和の、朝倉みくるさん、これで、ハーフガードからガードに戻してみてください。はい、健介さん、健太さん、ありがとうございました。